はじめまして。私はジティアと申します。21歳です。出身は南インドのアンドラプラデシュです。現在はベンガルールに住んでいます。経営大学で電子工学とコンピューターサイエンスの学士課程を修了しました。今は日本語の N2 を勉強しています。私の大学で日本語の教室があります。前に私はよく日本のドラマを見ます。ドラマを見ながら日本に興味がありました。後で私は毎日日本のことを調べて、日本のことを勉強しています。後で、今年 N3 の合格しました。今は N2 を勉強しております。日本で組み込みシステムの技術がたくさんありましたので、私はこの技術を学んで、世界中に役に立つ製品を作りたいです。だから日本で働きたいです。どうぞよろしくお願いいたします。